取ればいいの。涙も出ない、叱られたからだ。僕は何に喜びを感じきればいいのか。片手に無心たち、なんだか暖かくて落ち着いた。このままショールーム走って、僕はただ楽しみ、髪が切り刻んだフェイスウォールと椅子を吹く腐り切った。僕たち幸運な世界で生きる意味って何何何。時の綺麗な体、なぜ気づいたらこんなに汚れているの。同じ腰に住んでるくせに、なぜこんなに争わなきゃいけないの。偉いとか偉くないとか、そこに何の価値があるか知ってて、つるいでつらだけが笑っているとしゃべりこさえない。フェイスウォールと椅子を吹く腐り切った。僕たち幸運な世界で生きる意味って何何何。